しゃれなマフラーの巻き方参戦。1、半周巻き。同じ長さになるように首からかける。片方は後ろに持っていく。完成。シンプルなのにおしゃれだからめっちゃおすすめ。2、一周巻き。マフラーを首からかける。片方を少し長めにする。一周させて上から通す。完成。個性を出したい方におすすめ。3、クロス巻き。同じ長さになるように首からかける。1回クロスさせる。もう1回クロスさせる。後ろに持っていく。後ろで結んで余った部分を整える。完成。保存して試してみてね。